はい、ブッシュクラフトライダーです。暑いんです、今日は。27度ぐらいあります。真夏日ですね、もうね。まあちょっとね、海パン持ってくればよかったんですけど、なんせ暑いです、今日ね。今日デイなんですけどね、実はね、デイ。今日はね、本当は、富士の湖畔キャンプっていうことで涼しもうと思ったんですけど、ちょっと僕の仕事の都合でもってね、いつもの秋葉へ集合しました。それでですね、今日はね、群馬区会議ってことでね、まあ、会議っていうほどじゃないんですけど、まあ、ドイツから US からポーランドからハンガリーから四つ葉さん、はい、今日はね申し訳なかったです。仕事ですからね。はい。昼からの出社で、じゃない。でも今日早く起きましたよ。僕も早かったです。5時半に起きましたよ、僕は。来たの9時待ってましたけど。すいません。まあね、暑い。もう、時代は同志じゃないですか、季節的に。そろそろ。秋葉です。いやいや、秋葉暑いじゃないね、もうね。まあ行きましょうよ、どっちにしても。もう嫌だからさ、暑いから。ねえ、あるちゃん。はい。こんにちは。お久しぶり。お久しぶりです。避けて通ってね。今日ね。今日は避けきれませんでした。ありがとうございます。ねえ、もう動画撮ってよっていうのに撮ってくんないからさ。もうライダーさん、いいよって言われちゃったから。うん。ひどいな、撮って。撮ってよ。いいです。編集めんどくさいからね。編集めんどくさいから。はい、うん。まあいいんですけどね。うん。今日ね、こんな感じでね、今日群馬区でやってますよ。なんとね、キャンパー J さん、犯されました。ポーランド買っちゃいました、とうとう。まあ本人ちょっと不在ですけど、どこ行った ?J さん。J さんどこ行ったねえ、まあいいや。うん。じゃあ今日はね、ピポールからの、これピポールすごいね。ポール調子いいです。暇なやつだな。まあいいや。羨ましい暇なやつでね。テントの紹介お願いします。東ドイツですね。東ドイツの4枚台。4枚。4枚。広くていいよね、これね。広いですよ。まあライダーは経済的に無理ですってことでね。そこにいますよ、もう。ペトロマックス。これはね、でも、あれですよ。4枚。良き友人がね、仕入れてくれたんで。これ1枚、2枚、3枚、4枚ですね。これ三角。正方形が1枚。三角が2枚の四角が2枚ってことですね。正方形が4枚。これなんか織り込んでる。なるほどね。そういうこと。でも広くていいよね。外も十分入るし。まあ、2人余裕で寝れるよね。高いしね。2枚作って6枚にしてもいいし。そういうのもあるね。まあそういうのはね、ライダー無関係ですね、お金持ちの。いや、大丈夫です。まあまあ、そのうちね、機会があれば。ライダーね、これなんでだったっけか。これのね、バッグは持ってます、バッグね。バイクね。バイク用のバッグね。ランドセルみたいでしょ。1200円のやつね。2個買いました。バイク用に。それでね、もうこんな感じでね、夕べはね、不在でもって申し訳なかったです、本当にね、僕。また今度ね、やりますんで、まあ、あるちゃん相変わらず、避けてますよね、ここね。用心あるとかつって、用心あるとかつって。そんなことないです。これ何これ、あるちゃん。並んでるのこれ。レンターです。これ、はい。これ、リフレクターって横でしょ。縦って。いいじゃない。これなんか止めたんだ、これ。全く。何これ。ちょっといい？これ置いてあるだけ。ですよ。これライダーもらってっていい、薪にこれ。いや、これ薪でしょ最終的に。まあ薪ですけど。ねえ。はい。おうち揺れちゃった。俺、デイツの。これ錆びちゃってる、これ。ね。あるちゃん何海の近くに住んでるのこれ。どれ錆びてる？塩害これ。塩害で錆びたの？塩害です。そうです。海の近くじゃない？富士そうです、そうです。いいじゃん、湖しかないじゃん。あれ、湖行ったって、まあ水でしょ？はい。これどこのあれでしょ？ハンガリー。ハンガリー？はい。ちっちゃいこれ。ちっちゃくないこれ。ちっちゃいですね。
何その真ん中あんのそれ。あれもピポールです。これどこにも出てくるのこれ。どこにも。ちょうどいいサイズで。器用だよね。素晴らしい。すごい器用。本当に何でも作っちゃうもんね。今日はこんな感じではい。わかりました。やってます。またね、同士行きましょう。はい暑いんで、そろそろもう25度越したら無理ですよ、ライダーは。秋葉会やりますんでね、え秋葉会。いつやんの6月、梅雨明けですね。で、暑いって言ってるよ、今。暑いって。まあ、明けたら10月でもなるし。まあ、そのぐらいならね、秋葉会やります。秋葉会やりましょう、みんなでね、集まって。名古屋の人たちと今度仲良くなってくるんでね。あっちの人呼んで、やりましょうね。はい。これでね、J さんかわいそうに。ね。メガホン、サーカス買って、最終ポーランドですもんね。ね、かわいそうにもう、結局こうなっちゃいましたよ。これピポール？なんだよ、ライダーの作ってよ、ジョニー。頼むよ。全然そういうのないじゃんね。ね、僕ね。うん。あ、これ、タグついたまんまこれ。これ何年これ。これ、何年これ。1975年だよ、これ。あ、これ75年はね、すごい生地がいいんですよ、これ。80年代になると生地が、なんかね、嘘っぽくなるの。ライダーのみたいにね。1枚だけライダーね、これ持ってますけど、70年代。で、85年になるとこのね、ボタンがプラスチックになるってね、ますます嘘っぽくなるんですよね。まあいいっすよ、その辺はね。でですね、ニエボッチさん。あれああ、ここ行ったか。なんか今、どっか行っちゃいましたけどね。ヒゲダッチさんね。US。これがね、いい具合のユーズド、いい具合。ライダーも買ったっすけど、えらい縫ってあるんですよ。ヒゲダッチさんのはなんか離れてますからね。焚き火のやりすぎですかね。ちょっと中失礼します。あ、US 広いね、やっぱね、中ね。もうちょっと撤収勾配ですけどね。今日ね、暑いんですけど、風あるもんでなんとか、やり越してますよ。で、これライダーね。ライダーは、これなんだっけな。ドイツのやつだと思ったな、これな。昔買って。で、半分ですね。半分張りの、上ポンチョね、今日ね。あんまり暑いんでね。ポンチョ貼ってみました。まあ、サイズがないんで適当ですけどね。で、今日ね、ライダーバイクですよ。まあ、もともとね、ライダーっていうぐらいなんでね、バイカーなんで、もちろんバイクで今日は来てますけどね。いや、そんな感じでね、今日は、コラボキャンプ、群馬会議ってことでね、来てますよ。ね、まあ、ちょっとライダーの、今日はデイでしたけどね、はい。そんな感じでね、また今度、そろそろ暑くなってきたんでね、みんなで同志とか富士行こうっていう話しましたよ、今日はね。はい。じゃあ、これで締めますんでね、お二人さん、またよろしくお願いしますね。いつも迷惑かけて、どうもすいません。はい。はい。マジンガー行きましょう。マジンガーはね、インスタグラムで見てくれればわかるんですけど、まあ、その辺のネタは、酔っ払っちゃったんでね、すいませんってことで、はい。えらい謝ったよ。謝罪会見したんだからさ、供養もしましたよ、供養もしましたよ。まあ、そういうことでね、まあ、その辺はいいです。じゃあまた、ブッシュクラフトライダーでした。ご視聴ありがとうございます。嘘っぽくなるの。ライダーのみたいにね。1枚だけライダーね、これ持ってますけど、70年代。で、85年になるとこのね、ボタンがプラスチックになるってね、ますます嘘っぽくなるんですよね。まあいいっすよ、その辺はね。でですね、ニエボッチさん。あれああ、ここ行ったか。なんか今、どっか行っちゃいましたけどね。ヒゲダッチさんね。US。これがね、いい具合のユーズド、いい具合。ライダーも買ったっすけど、
えらい縫ってあるんですよ。ダッチさんのはなんか離れてますけどね。焚き火のやりすぎですかね。ちょっと中失礼します。あ、US 広いね、やっぱね、中ね。もうちょっと撤収勾配ですけどね。今日ね、暑いんですけど、風あるもんでなんとか、やり越してますよ。で、これライダーね。ライダーは、これなんだっけな。ドイツのやつだと思ったな、これな。昔買って。で、半分ですね。半分張りの、上ポンチョ。ポンチョね、今日ね。あんまり暑いんでね。ポンチョ貼ってみました。まあ、サイズがないんで適当ですけどね。で、今日ね、ライダーバイクですよ。まあ、もともとね、ライダーっていうぐらいなんでね、バイカーなんで、もちろんバイクで今日は来てますけどね。いやいや、そんな感じでね、今日は、ってよっていうのに取ってくんないからさ、もうライダーさん、いいよって言われちゃったから、ひどいな、取って。取ってよ。いいです。編集めんどくさいからね。編集めんどくさいから。まあいいんですけどね。今日ね、こんな感じでね、今日群幕でやってますよ。なんとね、キャンパー J さん、犯されました。ポーランド買っちゃいました、とうとう。まあ本人ちょっと不在ですけど、どこ行った ?J さん。J さんどこ行ったねえ、まあいいや。じゃあ今日はね、ピポールからの、これピポールすごいね。ピポール調子いい。暇なやつだな。まあいいや。羨ましい暇なやつでね。テントの紹介お願いします。東ドイツですね。東ドイツの4枚台。4枚。広くていいよね、これね。広いですよ。まあライダーは経済的に無理ですってことでね。そこにいますよ、もう。ペトロマックス。これはね、でも、あれですよ。4枚。良き友人がね、仕入れてくれたんで。これ1枚、2枚、3枚、4枚ですね。あ、これ三角。正方形が1枚。三角が2枚の四角が2枚ってことです。正方形が4枚。これなんか織り込んでる。あ、なるほどね。そういうこと。でも広くていいよね。外も十分入るし。まあ、2人お湯で寝れるよね。ちっちゃいこれ。ちっちゃいですね。その真ん中あんのそれ。あれもピポールです。これどこにも出てくるのこれ。どこにも。ちょうどいいサイズで。器用だよね。すごい今日、本当に何でも作っちゃうもんね。今日はこんな感じで。はい。わかりました。やってます。またね、同志行きましょう。暑いんで、そろそろもう、25度越したら無理ですよ、ライダーは。秋葉会やりますね。秋葉会。いつやんの ?6 月、梅雨明けですね。で、暑いって言ってるよ、今。暑いって。まあ、明けたら10月でもなるし。まあ、そのぐらいならね。秋葉会やります。秋葉会やりましょう、みんなでね、集まって。名古屋の人たちと今度仲良くなってくるんでね。あっちの人呼んで、やりましょうね。はい。これでね、J さんかわいそうに。ね。メガホン、サーカス買って、最終ポーランドですもんね。ね、かわいそうにもう、結局こうなっちゃいましたよ。これピポール？なんだよ、ライダーの作ってよ、ジョニー。頼むよ。全然そういうのないじゃんね。ね、僕ね。あ、これ、タグついたまんまこれ。これ何年これ。これ、何年これ。1975年だよ、これ。あ、これ75年はね、すごい生地がいいんですよ、これ。80年代になると生地が、なんかね、はい、ブッシュクラフトライダーでーす。暑いんです、今日は。27度ぐらいあります。真夏日ですね、もうね。まあちょっとね、海パン持ってくればよかったんですけど、なんせ暑いです、今日ね。今日デイなんですけどね、実はね、デイ。今日はね、本当は、富士の湖畔キャンプっていうことで涼しもうと思ったんですけど、ちょっと僕の仕事の都合でもってね、いつもの秋葉へ集合しました。それでですね、今日はね、
幕会議ってことでね、まあ、会議っていうほどじゃないんですけど、まあ、ドイツから US からポーランドからハンガリーから四つ葉さん、今日はね申し訳なかったっす。仕事ですからね。はい。昼からの出社で、じゃない。でも今日早く起きましたよ。僕も早かったです。 5時半に起きましたよ、僕は。来たの9時待ってましたけど。すいません。まあね、暑い。もう、時代は同志じゃないですか、季節的に。そろそろ。秋葉です。いやいや、秋葉暑いじゃないね、もうね。まあ行きましょうよ、どっちにしても。もう嫌だからさ、暑いから。ねえ、はるちゃん。はい。こんにちは。お久しぶり。お久しぶりです。避けて通ってね。今日ね。今日は避けきれませんでした。ありがとうございます。ねえ、もう動画撮ったかいしね。あと2枚作って6枚にしてもいいし。あ、そういうのもあるね。まあそういうのはね、ライダー無関係ですね、お金持ちの。いや、大丈夫です。まあまあ、そのうちね、機会があれば。ライダーね、これ何でしたっけか。これのね、バッグは持ってます、バッグね。バイクね。バイク用のバッグね。ランドセルみたいでしょ。1200円のやつね。2個買いました。バイク用に。それでね、もうこんな感じでね、昨べはね、不在でもって申し訳なかったです、本当にね、僕。また今度ね、やりますんで、まあ、はるちゃん相変わらず、避けてますよね、ここね。用心あるとかつって、用心あるとかね。そんなことないです。これ何これ、はるちゃん。何並んでんのこれ。レンターです。これはい。これ、リフレクターって横でしょ。縦って。いいじゃない。これなんか止めたんだ、これ。全く。何これ。ちょっといいこれ置いてあるだけ。ですよ。これライダーもらってっていい巻きにこれ。いや、これ巻きでしょ最終的にこまあ巻きですけど。れ。ねえ。はい。おち揺れちゃった。俺、デイツの。これ錆びちゃってる、これ。ね。はるちゃん何海の近くに住んでんのこれ。どれ錆びてる塩害これ。塩害で錆びたのこれ。塩害です。そうです。海の近くじゃない富士そうです、そうです。いいじゃん、湖しか。と、湖しかないじゃん。あれ湖行ったって、まあ水でしょはい。これどこのあれじゃんこれ。ハンガリー。ハンガリー